しゃみの瞬間、絶対に目を開けていられない理由知ってた？くしゃみをするとなぜか勝手に目をつぶっちゃうよね。これ実はただの癖じゃなくて体の防御反応なんです。くしゃみは時速 160km 以上の空気を一気に吹き出す強烈な動作。その時目を開けたままだと目の内部に圧力がかかったり異物が入り込むリスクがある。そこで体は無意識に顔の筋肉を連動させて目を閉じるようにできてるんです。これは脳が呼吸、顔の動き、目の保護を同時にコントロールしてるから。つまりくしゃみ中に目をつぶるのは命を守るプログラムとも言えるんです。くしゃみで目をつぶるのは人間の防御スイッチ。あなたの体ちゃんと守ってくれてるんだね。いいね&フォローで毎日雑学&体の仕組み